僕さ、カップ麺めっちゃ片面が好きで、わかる？何分で開く？ 3 分カップ麺何分置く？表記通り3分。3分のなら2分。いつも規定時間まで待つ。僕は異常だということが分かりました。まさか、1分？いや、30秒やね。友達のカツオ師さんと喋ってる時に、お前早いよって言われた。コツは、お湯を入れて、30秒で1回開けて、足して、ちょっと左右に振ってあげて、全部ほぐれたら食べるって感じ。ちょこちょこ開けながら。もうマジでお腹空いて限界の時、硬いところがある状態のまま、麺をひっくり返して、そこから食べてる。